皆さんこんにちは、みきこです。私のポッドキャストを聞いてくれてありがとうございます。このポッドキャストは日本語勉強中の方向けにお届けしています。日本の文化や私が日々の暮らしから感じていることや体験したことなどを日本語で話しています。スクリプトはホームページに無料で公開していますので、よかったらそちらも見てくださいね。はい。ということで、今日のテーマは、乗語についてです。以前、学生がバイクでこけて怪我をしたんです。そして学生はその時の写真を見せてくれました。そしたらもう痛々しくて見られませんでした。先生、痛々しくは何ですか？って聞かれたんです。この痛々しいというのが乗語です。意味は気の毒で見ていられないほどかわいそうなことを表します。乗語って聞くと何って思うかもしれませんが、皆さんも知らず知らずに使っていると思いますよ。今出てきた知らず知らずも乗語なんですよ。知らず知らずというのは自分では意識しないうちにという意味です。乗語とは複合語の一種で2つ以上の語が組み合わされて作られた言葉のことです。物を折り返して重ねるという意味を持つ畳むという言葉が元になって作られた言葉だそうです。ですので、乗語は同じ言葉を繰り返して作る言葉です。人々とか、時々とか、まだまだとか、このあたりの言葉は聞いたことがあるんじゃないかなって思います。同じ言葉を2回繰り返すことで意味を強調したり、複数あることを表したり、繰り返しを表したりします。2回繰り返すと聞いてオノマトペとは違うのって思った人はいませんか？オノマトペとは聞こえる音や声、それから事物の状態などを言葉で表したものを言います。例えば、雨がザーザー降るのザーザーは音ですよね。一方、乗語は同じ単語や意味のある言葉を繰り返します。時々は同じ単語を繰り返していますよね。それから知らず知らずは意味のある言葉を繰り返していますね。はい。乗語ってたくさんあるんですが、今日はその中でも日常生活でよく使うものをいくつか紹介したいと思います。例えば、日本で友達とレストランに行って会計を割り勘にしたいとき、店員さんにお会計は別々でお願いしますと言ったり、お会計は別々にできますかと聞いたりします。別々とはそれぞれに分けることです。日本では会計を割り勘にすることが多いので、別々はよく使います。それからいやいやもよく使いますね。子供に家事の手伝いをお願いして嫌そうに手伝っていたら、いやいやするんだったら手伝わなくてもいいって言ったりしますね。やりたくない仕事をいやいやすることはありませんか？いやいやとは嫌だと思うことです。いやいやと少し似ている言葉で、しぶしぶという言葉もあります。人の仕事をしぶしぶ引き受けた。これは気が進まないまま仕方なく行う様子です。社会人になるとしぶしぶ何かすることもありますよね。はい、それから一番最初に話した痛々しい
のように形容詞の造語も紹介したいと思います。ずうずうしいなんかはよく使いますね。聞いたことありますか？例えば何も買う気がないのにスーパーの試食コーナーで次から次へと食べるのはずうずうしいですね。ずうずうしいとは自分勝手に振る舞い他人に迷惑をかけても気にしないことです。皆さんの周りにずうずうしい人はいませんか？それからスーパーつながりで言うと野菜コーナーで今日採れたての産地直送のきゅうりを買ったとします。そんな時食べてみるとみずみずしくてとても美味しかったですみたいな感じでみずみずしいを使います。みずみずしいとは新鮮で生き生きしている様子を表す時に使います。新鮮な野菜とか果物を食べた時の感想によく使います。それから初々しいなんかも使うかな。例えば新しい職場に入ってドキドキしながら自己紹介をしている後輩を見て初々しいねなんて先輩が後輩に言ったりします。初々しいは経験が少なくて純粋で可愛らしい様子を表します。初めて何かをしている様子を見た先輩が初々しいねってよく使います。はい、それから今度は動詞です。最初にちらっと出てきた知らず知らずは動詞の造語です。他には生き生きとか恐る恐るなんかはよく使うかな。私はダンスをしている友達がいるんですが、舞台の上では本当に生き生きしていて、普段とは全然違うんです。まるで別人です。すごくかっこいいです。生き生きとは元気で活発な様子を表します。私は海外に行くのが好きなので、海外に旅行に行った時とか、海外で生活している時とかは生き生きしていると思います。皆さんはどんな時生き生きしていますか？それから恐る恐るは怖がりながらゆっくり行動する様子を表します。昔誰もいないはずの部屋から物音がしたので恐る恐るドアを開けたらネズミでした。誰もいないはずのところから物音がすると怖いですよね。そんな時に恐る恐るを使います。紹介したい言葉はまだまだありますが、キリがないので今日はここまでにしておきます。普段からポッドキャストで知らず知らず造語を使っていると思います。このポッドキャストではできるだけ普段から使っている言葉を使うようにしているので、皆さんの役に立てると嬉しいです。初級で習う痛そうですねもいいですが、痛々しいですねを使えると表現の幅も広がりますよね。はい、ということで今日はここまでです。最後まで聞いてくれてありがとうございました。ほなまたね。